はい、ここはね、京都の四条烏丸、四条烏丸から南に、何十メーターか行ったところ、信号二つ目ぐらいの角にあるお店でね、初めて見ました。このヒレカツカレー専門店ですよね。店の看板にもね、カツカレーよりもね、ヒレとカツ、ヒレとカレーって言ったかな。とにかくちょっとこのメニューもね、基本ヒレカツカレーしかないです。その代わりカレーの種類が2種類、チキン、スパイシーチキンカレーとちょっと甘めのポークカレーかな。それとまあ量とトッピングが選べて、で僕が食べてるのはね、この時は、ビーフカレー、ベーシックにはビーフカレーがないんですね。ここでビーフカレー系とちょっとスパイス効いたんですよね。ちょっと、まあ、盲点ですよね。カツ好きの推しチューブとしては、まあもちろんね、カレー食べに行ってのカツカレー頼むこと正直言って僕多いと思います。ただカツカレー専門店なんて今までもちろん見たことないし、そのたとえカツカレーが美味しいと言ってもカツはね大したことないんですよね。大体これのヒレカツはね、もう一線、もうとんかつの専門店に匹敵するヒレカツでした。しかもかなり今まで食べたヒレカツ最上位と並ぶヒレカツのうまさでした、ね、それで僕が頼んだやつで1500円ぐらいだったかな。彼女の頼んだ方だと安かったかな。あ、普通のやつが1100何本やったかな。普通のやつは1180円やね。僕が頼んだやつは税込み1550円かな。僕が頼んだやつも税込みだと1300円かな、っていう感じです。でご飯の量も選べたりとか、あとは夜限定で、串カツ食べ放題、ハイボール飲み放題2000円とかね。切り方が、串カツ、おばんざい、ミニカレー、まあ、飲みの方でも結構こういうのができるみたいですねで、テイクアウトもカツカレー、カレー、カツサンド。ちょっとカツサンドは前にちらっと言ったけど、一回買ったろうかなと思うんですけどね。まあ、あのカツサンドも好きです。まあまあ、とにかくちょっと、まあ、お店は結構この僕の仕事でよく通る、比較的、まあ、月に少なくとも1回や2回は通るようなとこなんで、看板見て目つけてたんですよね。でもこの日本当はね、つけ麺の店行こうとしてたんですよね。つけ麺の行こうと思ってたお店ね、店の前に夜、まあ、晩飯時やとはいえね、小雨の降る中20人は店の前で並んでたんで、ちょっとさすがにちょっとね挫折してしまって、ちょっとまた今度にしようってことで、で別のラーメン屋さんに向かおうと思ってて、烏丸通り走ってたら、あ、そういえばカツカレー専門店がこの辺にあるはずってな、ちょっと思い出して、でまあまあちょっと寄ってみたらちょっと急に来たって感じなんですよね。あまりこう計画的でなく、でちょっとね、もうあんまり物事を僕ね、こういう数字で表す、特に食べ物の美味しさを数字で表すのが嫌いなんですよ。なんでかっていうと、嘘やんってなることが多いからなんですよ。でもこれ簡単、もう間違いなく言えるのは、過去食べたカツカレーナンバーワンです。まあ推しチューブ調べなんでね、あくまでも僕が食べたことのあるカツカレー、カツカレーっていう食べ物の中でぶっちぎりナンバーワンです。もう全く比較になるお店ないです。もうこれは唯一無二やね。もうカレーも美味しかったしね、まあ彼女の方も後でちょっと出てくるかもしれないけど味見させてもらいましたけど、
まあ、辛いのが苦手な人はあのフォークを頼むといいのかなって感じやし、まあ、彼女は僕の食べてるこのビーフカレーを味にしたらちょっと辛いって言ってたんで、僕も全然あの程よい辛さでも美味しくいただいたんですけど、あと動画なんか、まあ、あと写真、うん、ちょっとだけ足せるかな、なんかちっちゃいヨーグルトあの最後ねあのもらいました。それもまあまあ、 あのお口直しみたいな感じでね、サービスというか、まあ、まあまあ、 あの含まれてるんやと思うんですけど美味しかったです。まあまあ本当はね、もうまあまあカツのとんかつのお店もね、まだちょっと行っとかなあかんなという店が何軒かあるんですけど、まあ、カレーもね本当はいろいろ追求したいんですよね。で最近こうスパイスカレーの店もちょっと目立つというかね、まあちょっと前にも行きましたけど、まあ、ああいうとこも美味しいですけど、こういういかにもこのカレーライスっていう美味しさをこの追求した感じ、これも外せへんね、日本人としてはって感じやね。日本ザ日本のカレーライスっていう感じでね、もうめっちゃうまかったですわ。まあここ毎月この限定メニュー変わるんで、なんかちょっとネットで調べてうまそうなやってたらこれ来てまうやろなって感じですね。俺めっちゃ食うの早いんちゃうから、これもうほんま馬当てしょうがない証拠のパターンのやつかもしれんっていうやつですわ。もう無くなるのがもったいない。むしろこれねご飯普通盛りなんですけど、もう大盛りにしてやったらよかったと思ったぐらいですよ。もうそれぐらいうまかったですね。まあまああのこういうお店がね、まあ、ちょっとほんまにね、このなんちゅうのツボをついたまさにっていう感じで、ただやっぱ場所がね、あの烏丸っていう、まあ、どっちかというとオフィス街みたいなとこなんで、まあ、車止めれるガレージもね、もちろんお店のガレージというのはないですし、コインパークに止めなあかんねんけど、多少だからこの僕みたいにこう車移動メインの人間は来るのが億劫な場所っちゃ場所なんですよね。まあ、この日はうまいことなんか、まあ100メートルも離れへんぐらいのところのガレージでも、夜8時過ぎるとガレージ代が安くて、もう昼間だとね上限なかったりとかして結構高いんですけど、夜は結構安かったり、逆にね安い、逆でもないか、まあ安いんで。そういう時間帯に止めるとガレージも安いかな。でこのね烏丸付近はね結構ねこう飲食店出てるんですよね最近。一筋裏に入ったとことかね、その辺のエリアもちょっとねもうちょっと探求したいかな。ラーメン屋ももちろんあるやろうし、四条通りには何軒かこう目につくラーメン屋もありましたね。四条烏丸エリアはねあんまり動画では扱ってないというか、ね、来たことなかったと思いますけど、ここはほんま当たりでしたね。まああの2回目来ること確定のお店って感じですわ。まあそろそろ終わりかな。もう俺食い終わったもんねこれ。ちなみに着てる服は海兵隊のP41 ダックハンタージャケットですかね。ナムセンアイテムではありませんが、レアジャケットじゃないかなと思います。カレーの染みついたらどうすんねんって感じでね。まあまあではではこの辺で、また動画見てねーと。
ん